皆さんこんにちは。私たちは就活生の神谷田ですのひなちゃんです。イエーイ。今日とって食べていきましょう。お昼ご飯です。今日は炭火焼肉コラボさんの韓国料理チーズタッカルビです。チーズタッカルビを食べよう。でね、コラボ行くよ。よく行かない。石焼きビビンバのカンジャンケジャンが乗った石焼きビビンバがあるんですよ。めちゃめちゃ美味しい。いや、もう本当にあれがね、一番美味しいと思う、世の中で。本当に美味しいの。なんかでもね、あんまり分かってもらえないのね、その良さを。いいよ。ああ、今日はスムーズに開けられたわ。私ってすごい。めっちゃいい匂い。え、今日はね、辛くないと思うんですよ。チーズタッカルビ丼。これは丼？丼じゃない？丼かもしれない。はい、チーズタッカルビいただきます。ちょっと待って、辛くなさそうで、あ、やっぱ丼だわ。すごいがっつりお昼ご飯食べる人なんだけど、お昼ご飯をただ食べてる人を見てる人だよ、みんな。あ、いただきます。でもご飯があるから、うん、ネギうま。ネギ好きな人、ネギでなんかきれいに喋ってるのに、まあいいや。好きな野菜と嫌いな野菜はありますか、皆さん。ね、一番好きな野菜って言われたらなんだろう。あ、辛い。セロリかな。セロリが一番好き。嫌いなのは、え、豆ってさ、野菜？豆は野菜。うん、キャベツはあんま好きじゃない。キャベツです。なんか豆は野菜としないとして、インゲンが嫌い。え、インゲンマジで無理。インゲンはね、食べれない。本当になんか息を止めても食べたくない。あとね、グリーンピースも好きじゃない。え、グリーンピースの話したっけ。あのね、3歳の時に、3歳の時にね、保育園の給食でお金にね、多分シューマイがあったので、グリーンピースが嫌いだったのよ、私は。でね、でもね、隣の席にね、ひなちゃんが好きだったね、初恋だった子が、初恋だったのか、あれが可愛いね。だけ T 君が、でなんかひなちゃん食べて言うから。でもね、怒られるの、先生に。交換校したらさ、嫌いなものを友達にあげるとか怒られるわけで、しかもひなもグリーンピース嫌いじゃん。だけどもう好きだったから、もうこういいって食べてるっていう思い出。もう本当にまずい、グリーンピース。だってさ、あのさ、よくさ、チャーハンとかにさ、グリーンピース入ってるやつあるの、全部ペッてやるのに。よくない。グリーンピース好きな人いいの、逆に。グリーンピースが好きで好きでたまらないですって人っているのか、あんま聞いたことなくない。なんかね、臭いものっていうか、季節よけ、玉ねぎとか好き嫌い分かれるものは結構好き。玉ねぎとかセロリもじゃん。パクチーもすごい好き。え、あ、辛い、本当に辛いわ、これ。いや、辛い、辛いです。今日はね、誰もいないからね、誰も助けてくれない。なんだっけ。あ、そう、とか、セロリ、セロリも、セロリが好き。みょうがも好き。みょうがってなんで美味しい。あの、前にさ、言ったさ、海鮮のお店があるんですけど、教えないよって言ったんですけど、言えないんですけど、あの、貝とかにね、盛り合わせで作ってるのね。
みょうががあるの。みょうががいっぱいある。全部食べる。みょうがって本当に美味しい。中いっぱいなんだよ。俺さ、韓国のなんかヤンニョムとかさ、ハニバタとかチキン、チキンにさ、揚げ餅みたいなの入ってるじゃん。あれが一番好き。チキンじゃなくてそっちが好き。あれだけか食べたい。なんかチキンがさ、重くてさ、あんまり食べれないのよね最近。少ない。やわらかいものはね、食べれないの。だからでも、あー辛い、あのね、前にちょ、なんか私ね、韓国料理の話、もうね、私が仲良くしていただいているあのマナダイフクちゃんって子がいるんですけど、なんとかの犬っていうグループでねやっているんですけど、あの子と食べに行ったカンジャンセウが美味しくて、カンジャンセウ食べに行った。いや、ケジャンでもいいんだけど、なんかセウの方が食べやすいじゃん。どっちでもいいんだけど、食べやすいからセウ。一人で食べに行こうかな。お気づきでしょうか、私がぐちゃぐちゃやっているだけのこと。よくない、本当に良くないよだって辛いんだよ。辛いよ。コラボって読むんだよね。 今更なんだけどさ、焼肉コラボ。あ、コラボ合ってた。コラボってさ、いろんなとこにない？銀座、恵比寿、池袋、渋谷、赤坂、新宿、お台場、吉祥寺、大阪、名古屋にあるらしいです。え、美味しいよね。コラボ美味しいね。ね、本当に辛い。めっちゃお腹いっぱいだし、お腹いっぱいすぎない？はぁ、猫カフェ。見て、ボロボロのシャリ。あ、よくないよね。もうね、買ったのよ。あのね、ミキとね、買い物に行った時に買ったんですよ、私。新しいケース。でもね、毎日買えるの忘れて、外に出て、この汚いウサギを見た時に、あっ、買えたっけってなる。もうさ、もう家に帰った時なんて疲れててさ、そんなこと考えられない。あのね、さっき髪切ったの。だからすごいね、髪型す、なんか、おかっぱなんですよ、今。おかっぱじゃない？すごい。すごい綺麗なおかっぱ。でも、ちまい髪なんでこんな短いかな。いつも思うの。じゃ、いいんだけど、あの、いつも同じ人なのになぜ前髪がいつも同じ人だからなのか。そういうことなのか。前髪をね、あの、眉毛と目の間って言ってるんですけど、あの、これね、多分次の日ね、眉毛の上だよ。レアちゃんの髪の毛がいけないのかなって思ってんの。で、いいんだけどね。いいのよ。別にあの、容姿の方をね、責めているわけとかではなくて、なんで、なんでいつも前髪短いのかなっていう、なぜでしょうか。いつもヘルメットになるんですよね。しょうがない。まあ、伸びるからいいんだけどね。伸びるし、あの、短いの好きなんだけど、いや、短いの好きは違うわ。なんか、前髪が長いと、お目目が痛くなっちゃうから、すぐ赤くなっちゃうわけね。知ってる方は知っていると思いますが、ひなちゃんがたまに、あの、ホットアイみたいに、こっちだけ赤くなっちゃう。で、特典会とかに挑んでいる時があるんですけど、あの、前髪が長いとそうなるんですね。だから、いいんです。短い分にはいいんです。だからちょっと面白いよねって。一番仲のいい友達。一番仲のいいっていうか友達はいないんで。いつもね、髪切ったらね、送るんです。毎回ね、ちょっと切りすぎたかもしれん。かわいいねって言われるんですけど、絶対バカにしてるんです。ね、本当に申し訳ない。そっと閉じようぜ。なかったなかった、うん、あ、おいしかった。あの、後で食べたいと思います。もうね、今は無理。今はね、
お腹のキャパも無理だし、辛くて無理。はい、本当にね、史上最強に話がよくわからない回になってしまいました。もう食べるもの、何を食べてほしいとか言っていただけたら食べるので、コメント欄に書いていただいたら嬉しいです。辛いものを頑張って食べますので、これが辛かったよとか教えていただけたら嬉しいです。それでは以上、小山ひなでした。ありがとうございました。バイバーイ。本当に辛い、本当に辛い、おかしい、おかしい、おいって。